JR によると、東北新幹線は、仙台−東京間で10日午後0時22分から運転を見合わせている。線路内点検のため、運転再開の見込みは、未定。やまびこ410号が、10日午前7時過ぎに走行中異音を感知したため停車したが、車両に異常がないことから発生した福島郡山間で点検、確認を実施している。